加減近くのお墓建ててあげたくって、ほらあの子ご家族もみんな亡くなっちゃったじゃない。だから無縁仏になってんだって。墓？何、あいつ死んだの？走らせた。後ろからゴーッと音と助けてって声がブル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 。忘れたくないことを忘れた。静香さんの人生は静香さんのもんじゃなくなりますよ。ギリギリなんだよ。回らないものを無理くり回してんだ。これ私の顔じゃない、幽霊みたい。